経営学部国際経営学科桐山亮太です。私は信頼され会計を通じて社会に貢献できるような社会人になりたいと思っています。玉川大学を選んだ理由としては、そんな将来の夢を叶えるために必要な会計の知識と、これからのグローバル化に必要な英語力を同時に学べる玉川大学のカリキュラムに魅力を感じたためです。第一志望の玉川大学にはもともと一般入試を使っての受験を考えていました。ですが受験の機会を増やすということで玉川大学で学びたい理由が明確にあったため、公募制推薦を利用しました。公募制推薦は一般入試に比べて早く合格を勝ち取ることができるので、大学1年次に向けた事前準備や勉強をすることができることです。私の試験の場合では面接があり、面接には学校の先生や友達と一緒に面接練習を行い、面接時のマナーや面接の時話す内容についてアドバイスをもらい改善していきました。また数検や英検などといった資格を取っておくことで、自分の面接の時に使えるアピールポイントを増やしていきました。大学で必要になる TOEIC の学習や経営学部1年次で必要になる簿記の学習を行いました。また簿記の予習をしておくことで大学の学習に余裕ができました。公募制推薦には必ず面接が入ると思います。面接には面接練習をたくさん行い、自分に自信をつけることや玉川大学のことを調べて理解することが重要です。また大学に入って何をどのように学ぶのか、卒業後どんな人になりたいのかといった具体的な将来計画を持つことで、説得力のある面接が行えると思います。玉川大学で皆さんと学ぶことができたら嬉しいです。玉川の丘でお待ちしております。